愛と誠は原作梶原一騎さん、作画長安匠さんによる劇画、少年マガジンに連載され、1974年にテレビドラマ化されました。不良少年の大河誠と財閥令嬢早乙女愛、2人の純愛を描いた学園青春劇画です。冒頭で独立運動家時代に獄中の元インド首相ジャワハラール・ネルーが娘に宛てた手紙を引用、そこに含まれる愛と誠という言葉がタイトルの由来。そんな愛と誠の主な出演者の現在をご紹介します。大河誠、夏雄介さん。風天タイガーと異名を取る札付きの凶暴な不良高校生。そんな不良少年を演じた夏雄介さんは、1970年、涙が燃えてで歌手デビュー。同時に映画野良猫ロックワイルドジャンボで俳優デビュー。1972年、突撃ヒューマンで主役に抜擢。1976年、愛の渚で映画初主演を果たします。赤い絆などのテレビドラマを経て、1980年から特捜最前線に出演。7年間レギュラー出演しました。その後、顔面神経麻痺などの症状から芸能活動を休止。克服後は劇団シアタージャパンの俳優代表として活躍しました。妻は特捜最前線で共演した伊藤めぐみさん。娘千咲さんは第414話の撮影中に生まれました。2010年1月、胃がんのため永眠、59歳でした。早乙女愛、池上紀美子さん。早乙女財閥のブルジュア令嬢で、青葉大学園のアイドル的存在。演じた池上紀美子さんは、1974年、NHK の少年ドラマシリーズ、幻のペンフレンドでデビュー。以後、数々のドラマ、映画に出演されました。1984年、陽気楼で第7回日本アカデミー賞優秀主演女優賞。1989年、花の乱で第12回日本アカデミー賞優秀助演女優賞を受賞されました。2014年、自叙伝向き合う力を出版。デビュー40周年でした。2018年、独立し、個人事務所オフィスアップを設立されています。1985年、古美術商を営む10歳年上の一般男性と結婚。一女を出産後、約3年の結婚生活を経て離婚。現在も活躍されています。岩清水博士、中島久幸さん。控えめで内気であるが、クラス委員を務め、早乙女愛に対する深い思いを持つ秀才。演じた中島久幸さんのデビューは、1973年、映画「冴えてる奴ら」でした。以後、テレビドラマ、映画や舞台で活躍。特に、大河ドラマに多く出演し、クールで知的な二枚目としてブレイクしました。2011年、夫婦で桜山花房をオープン。自身も店頭販売、配達業務を行っています。スクリプターを務める女性と結婚。現在は芸能活動を控え、桜山花房を経営されています。高原由紀、海野雅美さん。理知的な雰囲気ですが、花園スケバングループの影の大番長、投げナイフの名手。演じた海野雅美さんは、早乙女愛役だった池上紀美子さんよりも人気が高かったようです。出演作は、1973年、TBS ドラマ、それぞれの秋、映画、ときめきです。その後、芸名を高原由紀に改名して芸能活動されたようですが、活動歴については不明です。1973年、それぞれの秋、ときめきの共演者、小倉一郎さんと結婚しましたが、3ヶ月で離婚。現在の海野さんに関する詳細は不明のため、調査中です。天地大輔、平泉成さん、早乙女財閥の重役の息子。教師研修生として花園実業高校に潜り込み、得意のスポーツで花園実業高校を清めようとします。そんな教師役を演じたのは平泉成さん。デビューは1966年、酔いどれ博士。映画出演や歌手としても活動を始めます。1970年、私の可愛いシャワー室で初舞台を踏みます。
1971年、所属会社の倒産によりフリーとなり、テレビドラマへ活動の場を移します。長らく刑事ドラマや時代劇で悪役を多く演じました。2007年には、花丸マーケットなど、バラエティ番組にも出演しています。妻は13歳年下の梨花さん。長男は、元俳優の平泉洋太さん。長女は桐子さん。テレビ番組に出演されるなど、現在も活躍されています。愛の父、高橋正也さん。白髪で眼鏡をかけた早乙女財閥の当主で、青葉大学園 PTA 会長。そんな紳士を演じた高橋正也さんは、1956年、劇団四季に参加。1961年から文学座に入団しましたが、1963年脱退。劇団蜘蛛の結成に参加されます。1975年、劇団の分裂によって、演劇集団円に参加。主に演出家として活躍されました。1987年、退団して、銀座セゾン劇場の芸術総監督に就任。閉館する1999年まで務めました。俳優業は、総監督就任に伴い休業していましたが、2000年に再開しています。1958年、女優加藤春子さんと結婚しましたが、1973年離婚。1974年、有名料理店のオーナー兼おかみ、藤井八千代さんと再婚。翌年長女が誕生しましたが、1999年離婚。同年に38歳年下の女性と再婚しました。2014年1月、呼吸不全のため永眠。83歳でした。大河誠の子供時代、田辺智弘さん。園児の早乙女愛の命を救った時に負った額の大きな三日月傷。これが原因で1年近い病床生活となったため進級が遅れ、粗暴な性格となり、両親の離婚、蒸発など苦しみを味わうことになります。大河誠の子供時代を演じた田辺智弘さんは、1970年より子役活動を開始。1976年、東宝制作の特撮テレビドラマ、円盤戦争バンキットにレギュラー出演。その後、3年 B 組金八先生第一シリーズなどに出演しました。1980年代半ばまで活動し、俳優業を休業しています。早乙女愛の子供時代、戸川恭子さん。小学生の大河誠に命を救われ、白馬の騎士として思い続けます。早乙女愛の子供時代を演じたのは、戸川恭子さん。5歳の頃から劇団ひまわりに所属。女性ファッション誌、キューティーでモデルを務めました。11PM のパーソナリティなど、バラエティ番組でも活躍。音楽活動も積極的に行い、アルバムもリリースしています。1993年、ロックバンドジギーのドラマー、大山雅紀さんと結婚しましたが、後に離婚。2002年7月、窒息のため永眠。37歳でした。校長、名古屋明さん。恐れから、早乙女愛の母にペコペコし、大河誠が起こす暴力沙汰に手を焼いています。そんな青葉大学園校長を演じるのは、名古屋明さん。1949年、旧制中学卒業後、東京放送劇団養成所に入所。1952年、ラジオドラマ、ぼたもちに主演し、芸術祭賞を獲得。1959年、文学座に入団。1963年、劇団蜘蛛の創立に参加。1975年、蜘蛛の解散によりフリーとして活動。知人会などの舞台に出演しました。1971年、釘で第6回紀伊国屋演劇賞個人賞。1983年、雨で芸術祭演劇部門大賞を受賞。ラジオドラマ時代は美声を生かした2枚目役。映画では癖のある悪役。テレビドラマでは刑事役など、名脇役として親しまれました。1991年から2003年まで、ひょっこりひょうたん島の2代目ドンガバチョ役を務めました。一般女性と結婚され、2人の息子さんがいます。2003年6月、肺炎のため永眠。72歳でした。
高原由紀の義父、牧久夫さん、新宿一帯を取り仕切る暴力団の組長、娘への愛情は深く、物静かで着物座った人物。演じた牧久夫さんは、高校時代空き巣狙いを繰り返し、1ヶ月鑑別所で過ごしました。これとは別に、傷害などの容疑で逮捕され、少年院に送られました。少年院で勉学に励み、大検に合格。漫画原作者の梶原一騎さんの紹介で、極真会館に入門し、大山増達さんと義兄弟の契りを結びました。1977年、総本部第3代師範代になり、機関誌近代空手を現代空手マガジンに変えて刊行。同時に劇作家、漫画原作者としてワルなどを手掛けました。ペンネーム高森松地として書いた狂気で、1968年、オール読み物新人賞を受賞。2000年、兄貴で JLNA 文学賞特別賞を受賞。梶原さんとの共同作品の際は、まさきあとというペンネームを用いました。2012年1月、急性肺炎のため永眠。71歳でした。石松、刈谷俊介さん。スキンヘッドにヒゲ、アイパッチ、赤いスカーフを首に巻いた巨体。個性的な高校生を演じたのは刈谷俊介さん。1970年、日米合作映画「トラトラトラ」の助監督を経て、1971年、松竹映画「さらばを着て」で俳優デビュー。1974年、石原プロモーション入社。テレビドラマ「大都会」シリーズ、西部警察シリーズに出演。趣味の考古学研究のため、1982年、石原プロを退社。1985年、個人事務所、株式会社土舞台を設立。1991年頃から、約100人の考古学愛好家を集めて、勉強会、考古見聞会を主催。2004年、日本考古学協会会員となりました。1969年結婚、娘がいます。現在も考古学の研究をしながら俳優業をこなしています。豚松、川原サブさん。赤いタートルネックにヒゲ、ウェーブのかかったロングヘアの高校生を演じたのは川原サブさん。兄であるフォーメイツ川原茂樹に憧れて上京し、1965年、東映演技研究所に入所。スターにしてくれと直談判に行き、クビになりました。1970年、映画監督、森崎東さんから声をかけられ、映画、高校さすらい派の暴走族役でデビュー。森崎さんの勧めで、劇団雲付属の演劇研究所に入所し、劇団欅に所属。1975年、劇団を離れ、演劇集団、縁の設立に参加。10年近く在籍し、テレビドラマの悪役などに出演しましたが、極貧生活に耐えられず退団。その後、テレビ、映画専門に出演しています。1988年、母子監禁メスで、第9回横浜映画祭助演男優賞を受賞。結婚については公表されておらず、調査中です。現在は、映画、テレビドラマだけでなく、バラエティ番組にも出演され、活躍されています。タンク、大山うさぎさん。大きな体をしたメガネのスケバンを演じたのは大山うさぎさん。デビューは公式に発表されていませんが、1947年頃のようです。テレビドラマ初のレギュラー出演は、この愛と誠でした。日常は下肢障害のため、松葉杖歩行ですが、役者として活動している時間内は、杖を使用していません。1975年頃、医師に骨だから治せないと宣告されましたが、やりたいことをやるという思いで劇団に入団。3歳の時に、岐阜に連れて行かれた映画に感動し、その時すでに役者になろうと決めていたそうです。テレビドラマ、おしんや、火曜サスペンス劇場など、多くの番組に出演され活躍されています。結婚については公表されておらず、不明です。現在も宝井プロジェクトに所属し、活動されています。
最後までご視聴いただきありがとうございました。